皆様お疲れ様です。パーソナリティの椿です。今回は日本に住んだ経験がある警告人が語った羨ましすぎる日本のものについて紹介していきます。日本に留学経験のある警告人女性が実際に日本で暮らして感じた日本の文化で羨ましいところや日本にあって警告にないものなどを取り上げていましたので、少し解説を加えながら見ていきましょう。綺麗な海。日本にも汚い海はあるけど、渓谷にはないエメラルド色の綺麗な海がある。初めて沖縄に行った時はびっくりした。透明度の高い海にどこまでも広がる白い砂浜が広がっている。沖縄に魅力を感じる渓谷人は多いようです。渓谷や中国由来の日本海沿岸に漂着するゴミは以前から問題になっています。ハングルで塩酸、過酸化水素と表記されたポリタンクが多数漂着しているようです。環境省が平成28年度に10カ所の海岸でペットボトルのラベルなどから漂着ゴミの製造元を推定する調査を行った結果、奄美、鹿児島県は中国製 72%、 韓国製 12% で、日本製は 1% だったといいます。種子島、鹿児島、津島、五島、長崎県、串本、和歌山県でも中国、韓国製が 42-57% を占めていたようです。国内の海岸で調査してこのデータなので、日本の海岸まで届かなかったゴミのことを踏まえたら恐ろしく、中国や渓谷に海を汚されているということになりますね。ちゃんとした温泉。日本全域で開発された温泉は3000個を超えるらしい。私は草津がお気に入りだった。すべての場所で硫黄の匂いがしてて、村の真ん中には草津の中核施設である湯畑がある。湯鶏がずらりと並んだユニークな場所で、温泉水の温度を下げる役割をしているみたい。日本の温泉街は歴史と伝統、快適な宿泊施設、おいしい食事、従業員のサービスや雰囲気、どれも素晴らしかった。正直、渓谷の温泉施設は古くて汚く、街中の銭湯にも劣るようなところが多い。日本みたいに何か特色が必要だよ。銭湯やモーテルレベルの施設は全面的にリノベーションしてほしい。ファミリーレストラン。日本に行って初めて行ったファミリーレストランはサイゼリヤ。最初はファミリーレストランなのに、なぜこんなにも安いの？とかなり驚きました。渓谷にもファミリーレストランはあるようですが、外資系のチェーン店が多く、特別な日に家族、カップルで行くところであり、値段が安くないので、いつでも行けるような店ではないようです。Amazon、Uber Eats、Google マップ。日本旅行に行った時に Google マップを使ってみたけど、本当に便利。旅行地案内もよく出てくる。渓谷国内では Google マップで車や徒歩の道順を検索できないなど、使える機能が制限されているようです。日本では誰もが気軽に使っている Amazon ですが、渓谷へは進出していません。 Amazon がない理由としては、市場規模が小さい。渓谷ではネットショッピングを行っている会社が1万社を超えており、すでに飽和している。渓谷の電子商取引法で決められている関税制度が変わらない限り、アマゾンが進出することは難しいなどが挙げられるそうです。また、日本ではコロナ禍により需要がさらに高まったウーバーイーツですが、渓谷には出前アプリがたくさんあるので、経営がうまくいかずに2019年に撤退したそうです。運転手のマナー。渓谷人は運転が荒すぎる。タクシーの運転手なんか日本と違ってガンガン飛ばすし、車内が揺れまくり、クラクションも鳴らしまくりで、
あとウィンカーを出してもなかなか入れてくれなかったりするから、わざと無理やり入り込むケースも多い。日本は警察がちゃんと取り締まっているし、運転手のマナーがしっかりしている。自転車は怖いけどね。警告は通勤などに車を使用する人が多く、日本に比べ車社会です。ソウルでは年々車の数が増え続けていますが、路上駐車の問題も抱えています。日本では特に都会では駐車場が数多くありますが、ソウルではそういった駐車場があまり存在しないようです。その結果、路上駐車がかなり多くなってしまいます。特に週末は路上駐車だらけになるそうです。その理由は、平日は皆さん車に乗って会社に行っているからというのもあるそうですが、もう一つの理由は、土日であれば駐車違反を取り締まっている公務員がお休みだからです。また渓谷では車を買うときに、その自動車を保管する場所を証明する必要がありません。そのため駐車場がない車が家の前や路地裏の道路、アパート団地内の駐車場以外のスペースなどに停めてしまうそうです。戸建ての場合、市から1台分の駐車スペースを割り当ててもらえるようですが、それを超える場合は勝手に幹線道路でないところに停めている状態。アパートの住人の場合は、駐車場代を台数分毎月払えば何台も停めることができます。しかし自分の車を停める場所が決まっているわけでもなく、空いた場所に詰めていく感じになります。そのため夜遅く帰ってきた日には、駐車スペースを探して延々と団地内をドライブすることもあるそうです。また違法駐車をする際には、ダッシュボードに携帯番号を書いた紙を置いておくという違法駐車マナーも存在し、邪魔だと思った人が車の持ち主にどけてくださいと電話するんだとか。日本とはいろいろと大きな違いがありますが、運転の荒さ、路上駐車が多くなっているせいで、渓谷は日本よりも交通事故の件数が多くなっています。清潔な公衆トイレ。日本では人が多く集まるところだけでなく、どこのトイレも清潔に保たれていてびっくりした。便器が壊れていたりすることもない。設備が古いところでは流す力が弱いトイレもあり、よく詰まってしまうけど、日本ではそんな心配する必要がなかった。渓谷のトイレはつい数年前まで紙を流すことができず、トイレ内に設置されたゴミ箱に捨てることが主流でした。最近は地下鉄の構内やデパートなどではトイレ内のゴミ箱が消えつつあるようですが、街中にあるお店などのトイレではゴミ箱にペーパーを捨てるようです。マヨネーズ。キューピーマヨネーズが美味しすぎる。渓谷のマヨネーズは美味しくない。日本のマヨネーズも渓谷にないことはないけど、売っている場所はすごく少なく、値段もかなり高くて買えない。緑茶。日本で売っている緑茶を飲んだ時は感動した。渓谷にもお茶はいろいろ売っているけど、緑茶は美味しいのがないことに気づいてしまった。今年4月には渓谷の学者のキム・ヨンジュ氏が、緑茶は私たちが日本に伝えた後、日本に根を下ろし、日本の気候と土地に合った品種に変わったものと主張していました。投稿は以上のような内容となっていました。この投稿に対して渓谷ネットユーザーから様々なコメントが寄せられていましたので、一部紹介いたします。渓谷の反応。日本の温泉を見習うべきだ。日本は温泉を開発維持し、日本の文化にまで昇格させた。そして世界中の観光客が訪れるようにまでしたんだよ。一方の渓谷はぼったくり料金のところがあったり、明らかに急ごしらえで作った設備、そしてわざわざ温泉に行く価値すら起こらない周辺環境。こんなんじゃ一度行った人は再び訪れようとは思わないだろうよ。日本にあって渓谷にないもの、地震、これだけで渓谷に生まれてよかったと思える。
渓谷には日本よりも安くて美味しいものがたくさんあるからファミレスはいらない。違法駐車を法律で厳しく取り締まらなければいけないのに、新都市でもひどい状態だ。違法駐車を見れば本当にストレスしか感じない。駐車スペースがなければ車を買えないようにしなければならない。駐車スペースのない戸建て住宅街は公営駐車場を作り、路上駐車を全面禁止にしなければならない。もしくは米国のように路肩駐車を許容し、道を作るときにその分広く作るとかして。日本の歯ブラシ、歯磨き粉が羨ましい。渓谷の歯ブラシは大きくて粗く、日本のような繊細なタイプのものが少ないから歯や歯茎の調子が悪くなってしまう。沖縄の海は本当に綺麗。また行きたい。日本の歩道は平らで整っている。一方、我々の歩道はデコボコしており、建物と車道の間に歩道があればそこに車が乗り上げるので、歩道が下り坂になっている。だから歩道を歩いているだけでイライラする。紹介されていたのは渓谷にもあるけど日本のようにちゃんとしたものがないといったことが多かったですね。世界にも負けない日本の絶景のビーチ。せっかくの綺麗な海に渓谷や中国から大量の生活ゴミや注射針や点滴薬の容器といった医療廃棄物、信号弾などの危険物が漂流しており、これらのゴミは日本の地元自治体の負担で回収処理しています。こういった問題は一刻も早く何とかしてほしいですね。いかがだったでしょうか。よければコメントで感想を教えていただけると嬉しいです。最後までご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。